なんかシャイアが
だから何か仕掛けて。お前強そうに見えるけど、そんな強そうな人だったら俺怯えんねん。だからお前をやっつける。って噂の喧嘩の気持ちが。だから何だお前よ。だんだん最悪の感じで。ほんで上司と言うのに、実はもう力になってしまう。難しちゃって、最初の頃は、なんかこう、すごい感じだけど、強い相手に向かって、で、あっという間に、バレちゃって、まあ、しずかちゃんのお父さんは、神社の神社だというか、観察してみなさいと思って、で、しょっちゅう伸びたかった。うちの医者、しょっちゅう伸びれば来るかったと思って。で、だからその長男が全然生えたことがなくて、あと、その、まあ、みんなね、そんなことはもう、若い頃に済ましてるから、うちでもね、遅かったけど、そうやけど、うちの場合はちょっと訳が違ったから、全然違う人生だったから、で、店に出ようと思って、デビューしようと思って出たんちゃう。現場が路上だった。路上で困ってるやつ。と、まあ、基本観察してて、基本観察してて、それバレるから、向こうは話しかけに来て、観察してて、話しかけに来て、あの人とあの人はどう違うの？観察してる。ストリートミュージシャンの演技をしながら観察してる。もちろん歌聴いてくれよなっていうギャグは飛ばしたしゃべるこっちからもしゃべるお前どんなやつなんだお前どんなやつお前どんなやつっていうのを洗練した言い方に変えていけるか大人にただ路上中かその駅前のローカルではシーンお前どんなやつではもうそのせいにあ、鍵みたいな言い方なんぼじゃないそっからお前どんなやつからなんで急になんぼこの間の交際力ないんかそういうとこ全部難してるわけまあね、うちから見つかせるの、路上歴めっちゃ長いから、簡単に見つかせるの。どの程度のやつか、程度に見つかせる。実は、ちょっとしゃべったんだけど、見つかせる。そういうレベル特有のセリフ吐きよんねん。今、ほざか。ほど。ガキ女でも、実際に経験しないと検索するのが経験じゃないしネットで喋るのが経験でもネットで喋るのが経験だってで、だからネットで喋るのが経験だってじゃあ何ネット経験ネットってあったらやばいありそうやな経験出会い系本当に知らんけどただいてただネットでおかしいことやるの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 おかしいことノートパソコン入れてもっと決まってるで、AI 心入れてでしょね、結局実社会のな、実生活の経験。もうネットで書こうですよ。ネットでの経験をネットで書いていったら、ネットはいるんや。昔、そのマイクルマークを口に有名な、ファンタジーさん。エルリックさんが知る。は、同業者から、あいつは冒険小説を読んで、冒険小説を書こうとしてる。なんで書いてる
ファンタジー制作会議の最初はファンや。で、よくその、ゴルフファンの集まりとファンクラブなるから。追っかけみたいなおじさん。僕も入ってみようと思いまして。そういうふうなのは、アジア人も、あまり的に、入門の時のきつさも、男のきつさも、そうじゃないやつらは、関係ないやつら、ニアちゃん、関係ないやつら、見てくれへん。入門する可能性のあるやつら。優しく。で、文化になっただけ。外国は。ほんまに？お城の管が右足かも。うん？今、厳しいわけ。また向こう、欧米の声で来ました。何人ですか？ヨーロッパの国民でも、今かどうか分からん。あんまり中東と実は顔変わらんし。ロシアとも顔変わらんし。ロシアはヨーロッパに入れられてないし。アジアではロシアはヨーロッパの人と思ってるが、ロシアはヨーロッパじゃない。イギリスもヨーロッパじゃない。実は、なんだったっけ？ヨーロッパに。うっかり入れちゃう。実は違うのよ。な。だから、あ、私ですか。私は母はチェコ系ですけど、フランス人ですけど、時にロシア人だから。だからまあ、そうで。で、まあナンパの仕込みの話が。それのしかし、町工場に入れたらいいわけだ。町工場されていってるって。
あいつら進むって思ってたら、そうなんかやったらな、軍隊はそういう雰囲気を吸い込んできた。誰に救ってきたか。イアンを追って、うちみたいに追ったら毎日並んでたのかわいかったと思うね、男は。思い切り愛したと思う。でも、ヘトヘトやったと思う。疲れた。元気やったね。でも、疲れたら、うちみたいに旦那花。現れてる直しとか人気あるから悪いにもそうの。で、まあそんな感じで、まあ、小さい時に失敗したやつは、大にしたそんな状態じゃないね。それさ、小さい時に失敗したら、まあ絶対死んでる。小さい時に我慢したこと大きな鉄までもやっちゃう。あ、お前めやろって言われそう。小さい時に行くよ、小さんさん行こう。本当に女子学生時代ないやん。OL 時代すらどうなりしてくれんの。あなたの急に45歳急に渡したの。どうでしょう。で、ジュリーはめっちゃ同意しちゃう。なんだけどな。まあ、女性の意思を返し、で、そこで、どっちかと宝塚の男前系の女子。で、女子から男前系って、お前に返すから、ジュリー。で、デートの時打ち合わせから、ジュリーが来るわけ。だからね、最後ね、勝負できるし。でもな、その間がない。水着を着たときに、ここの子に、ここに咲いたことないし、咲いたけど、怖すぎて、おんちゃんに。時間を取れたことないだからまあこんな感じ。年上とデートしたと思う。そう、年上とデートしたと思う。楽やお互い。じゃあ浮気を禁止せんか。まあ絶対にしちゃったことある。その方はイワシに育ちまうので天皇家に対して儀式セックスをなさる。なんでそうなったかって、実は宇宙船でずっとだからもう今回は全員の収入するのに男やな。今厳しく